500円です。来月から600円です。はい。はい、どうもあげるよ。いらっしゃいませ。お魚いかがですか。ちょっと撮影させてください。どうぞ。こんなん売っとるよって。あ、美味しいね。うなぎ美味しいよ。美味しいね。ありがとう。おさんいかがですか。いらっしゃいませ。ばあちゃん、いかがですか。特売特売いかがですか。うちのカメラうまいから。ばあちゃん。そうですね、こんだけでお腹いっぱいになっちゃうと、だから。それはそれじゃん。それはこれじゃん。どうもありがとう。10名様だよ、どれでも。ありがとう。はい、500円、500円。投げ売り、投げ売り。はい、アジ取ってるよ。好きなの、細かいのないかな。誰も細かいのないかな。投げとくの。いいよ。誰か細かい。8,100円のお返しになります。いらっしゃい。よかったらおまけするでね。
おや。たくさんの人だな、今日は。なんかいっぱいやね。なんかさ、真っ白。生まれたて。生まれたて。
い。